その女、恋愛で壊れました。それでも食べ痩せでコンテストに出る教場になれた。爆速5分のしたたか女のキウイゼリーがあるという。強い女は嫌なこと言われても言い返します。何も言わないで大人でいることが強い女みたいなイメージあるけど、本当に強いのは自分の気持ちを素直に伝えられる女。ただ言い方が重要だとこの女は言う。あなたって責める言う視点ではなく、私はこう思ったの。愛視点で気持ちを伝えること。何を言われても動じない。鋼の女ではなく自分を大切にして、このゼリーのようにしなやかでしたたかなのが強い女だと思う。みんなはどう思う？ぜひコメントで教えて。